日本に関しても、まあ、福利的な適成長っていうのが期待できる。白坂慎太郎の経済ニュースの本質。白坂慎太郎です。今回は電池産業今後はということでやっていきたいと思います。はい、結論は今後も飛躍的に伸びる有望な産業というのは今回の結論です。ぜひ最後までご視聴ください。よろしくお願いいたします。はい、まあ目次ということでですね、まあ今回は電池産業3つでやっていきたいと思います。1番は半導体産業との比較ということで、まあ両方とも伸びてる産業なので、まあ比較しながらですね、まあ理解を深めていきたいと思います。はい、で2番はですね、まあなぜ中国が強くなったのかということで、まあ、電池産業はとにかく中国が強い、それはなぜかということですね。で3番は電池産業の、まあ、今後ということで考えていきたいと思います。はい、でまず1番ということなんですけど、はい、半導体産業のとの比較ということですね。で半導体産業と、まあ、電池産業というのはまず似ている点として、まあ、今回2つ挙げています。はい、1つはですね、まあ、常に技術競争をしているということで、まあ、半導体に関しては微細化競争ですね。なので半導体という、まあ、1センチ ×1 センチ、1平方センチメートルあたりの、まあ、この小さな部品にですね、まあ、どれくらいこう微細なですね、まあ、線幅で電気回路っていうのを、まあ、焼き付けていくことができるかということで、まあ、ミリの100万分の1ですよね、ナノの世界で、まあ、5ナノ、3ナノ、2ナノということで、まあ、競争をし続けているということですね。はい、それによって、まあ、半導体1個あたり1チップあたりの性能っていうのが、まあ、どんどんまあ高性能化してきたということですね。はい、で、まあ、電池に関してはですね、まあ、エネルギー密度でのまあ競争というふうにまあ基本的には言われています。はい、まあ、このエネルギー密度って何なのかって言ったら、まあ、同じ体積ですよね。まあ、縦かける横かける高さの体積、同じ体積あたりどれぐらい大きなまあエネルギーっていうのが入っているかということですね。まあ、それがエネルギー密度ということです。当然ですね、まあ、小さな体積、縦かける横かける高さ、小さな体積に大きなエネルギーっていうのが詰まっていれば、当然エネルギー密度が高いということですよね。まあ、それだけですね、まあ、小さくて軽い、だけど電圧が大きい、まあ、電池っていうのを作ることができるということです。はい、これは常にですね、まあ、競争し続けてますということです。はい、で、まあ、もう一つですね、半導体と電池の、まあ、似ているところっていうのは、やっぱり電子部品であるということですよね。やっぱりどこまで行っても部品だということです。だから産業がどれぐらい大きく成長していくか、まあ、何パーセントの複利で成長していくかという、まあ、その成長の大きさとか成長率というのはですね、最終製品ですよね、完成品にやっぱり依存するということです。だから完成品がまあ伸びている範囲で、やっぱりこう部品というのも成長していくということですね。はい、そうした時にですね、まず最初のこう技術競争という点なんですけれども、はい、まあ、で今回は電池というテーマですが、まあ、この電池の競争っていうのはですね、結局材料に何を使うのかっていうのを、まあ、常にですね、まあ、やり続けてる、で、まあ、改善し続けてるということです。はい、で、まあ、リチウムイオン電池の、まあ、大きな材料っていうのはですね、まあ、4つあるわけで、1つは正極材ですね。でもう1つは負極材です。そしてもう3つ目は電解質という、材料ですね。で最後はその、正極材と負極材をこう、まあ、仕切っているセパレーターですね。まあ、この4つ、正極材、負極材、電解質、セパレーター、この4つの、ね、にですね、何の材料を使うのか、特に重要なのは正極材と負極材です。この2つの材料に何を使えばですね、結局エネルギー密度が大きくなるのかということを競争しているということです。はい。で、まあ、ポイントとしてはですね、まず質量の軽いものを使うということをですね。で、質量の軽いもので電池を作ることができればできるだけ、基本的にはエネルギー密度が高まるというふうに考えられています。だから、リチウムだったわけですね。最終的に行き着いたのがリチウム、イオン電池、リチウムだったということです。はい。リチウムっていうのは、まあ、3番目に軽いですから、まあ、水素、ヘリウム、リチウムですよね。まあ、原子番号3番ですから、だからまあめちゃくちゃ軽いわけです。ってなった時に、一番軽い水素っていうのは、はっきり言って地球上にですね、ほとんど存在してませんということで、水素は軽すぎるので、地球の重力ではですね、はっきり言って水素という気体をそのまま留めておくことはできないわけですよね。だから水素はですね、結局、まあ、酸素と化合して水っていう形で、まあ、地球には存在しているということです。で、まあ、水を、まあ、水素にするってことになると、それだけで大きな電気を使っちゃうということですよね。で、2番目のヘリウムっていうのは、これは、まあ、気ガスという性質を持っていて、
ていて、まあ、はっきり言って他のものとの化合しないんですよね。まあ、すごくもうそのヘリウムというそのもので、まあ、安定しているので、まあ、他のものと交わらない化合物っていうのを作るっていうことが、まあ、実質ほとんどできないわけですよね。まあ、それでまあ結局水素、ヘリウム、そしてまあ3番目のリチウムということで、まあ、リチウムっていうのはまあ現時点でですね、まあ、電池材料として使うことができる、まあ、元素としてはまあ一番軽いというふうに考えられているわけです。だからまあ電池に関しては昔は例えばですね、マンガン電池ということで、まあ、マンガンというのをまあ主力で使っていたりとか、もしくはニッケル電池ということで、まあ、ニッケルを主力で使っていたりしたわけですけど、まあ、現在はですね、このエネルギー密度を一番高くするという意味で、まあ、リチウムというのをまあ使っているということですね。はい、で2番はまあ正極と負極のまあ電位差っていうのを大きくするということですよね。だから正極と負極の間のにある電位差が大きくなればなるだけ、まあ、結局電池としてのエネルギー密度が高まるというこの2つのポイントっていうのをまあ追求して、まあですね、全世界でまあ競争し続けているということです。はい、でそれでまあ結局正極材と負極材に何を使ってどういう組み合わせにするかということを やっていくことで、小さくて軽いのに大きな電圧っていうのを持つまあ電池っていうのをまあ作れるということですね。はい、でまあ、現時点ではですね、まあ、この動画を撮っている時点では、まあ、リチウムイオン電池の、まあ主に使われている正極材に使われているのは、まあ、ニッケル、コバルト、マンガンということですよね。だから、まあ、まずリチウムはもう絶対ですと。でそれで正極材にはニッケル、コバルト、マンガンですね、まあ、この3つっていうのを使ってますと。ただどういう割合で化合させるかっていうのは常にやってるということですね。はい、で負極材は中心としては炭素っていうのをまあ使ってますということです。はい、ただしということで、まあ、正極材にですね、まあ、代替金属としてリンが使われたりということで、これはですねエネルギー密度を高めるためにリンを使った方がいいっていう話じゃなくて、まあ、はっきり言って電気自動車とか電池産業っていうのはもうこれから伸びるっていうことがほぼほぼ確実なので、だったらその電池リチウムイオン電池の原材料として、まあ、例えばニッケルとかコバルトっていうのが必要だということでですね、だからニッケル価格とかコバルト価格っていうのがすっごい上がってたんですよね。まあ、特にコバルトっていうのはですね、まあ、アフリカのコンゴとかが 50% ぐらい生産しているということで、まあ、非常にですね、まあ、埋蔵量の件もありますし、あとはまあその実際こう工業をする、まあ、実際あの労働をする人たちのですね、まあ、その労働環境とか、まあ、そういったことでですね、やっぱこうコバルトとかっていうのは、まあ、本当に希少資源だったりするわけですよね。で、希少資源に対してお金が入ると価格が高騰しちゃうということで、まあ、エネルギー密度のことだけを考えれば、まあ、ニッケル、コバルト、マンガンの組み合わせが良かったとしてもですね、ちょっともう、コバルトとかを使う、もしくはニッケルを使うってことになると、まあ、かなり割高になってしまうということで、まあ、代替として、まあ、リン、まあ、こちらの方は性能というよりは価格を重視して、まあ、リンが代替として使われたりするということですね。あとは負極材の、まあ、代替金属としてケイ素ですね、まあ、SI が、まあ、開発されていたりするということです。炭素が主力なんですけど、それケイ素だったらもっとね高性能な電池が作れるんじゃないかということで、まあ、開発が進んでいたりするということですね。はい、まあ、このようにですね、まあ、電池って言ってもマンガン電池の時代、ニッケル電池の時代、それからリチウム電池、リチウムイオン電池の時代で、リチウムイオン電池だったとしても、じゃあ何を正極材、負極材にどういう割合で使っていくかっていうのは、まあ、常に動き続けているということです。これはまあ全世界でまあ競争しているっていうことですね。はい、そしてということで、まあ、半導体と電池、もう一つ、まあ、電子部品だっていうこともまあはっきり言ってすごく似ているということですね。はい、そうした時にじゃあ最終製品は何なのかといった時に、まあ、それが時代とともに変わってきましたよということですね。で、まあ、最終製品はパソコンですと。結局消費者は最後パソコンを購入しますと。でパソコンの重要部品が半導体ですとか、もしくは電池ですということであれば、まあ、パソコンっていうのがまあどれぐらいの市場規模で、まあ、毎年何パーセントずつ、まあ、福利成長してるかという、その市場規模とか成長率っていうのに結局部品である半導体とか電池っていうのも依存するということですよね。まあ、ちなみに今この動画を撮ってる時点での、まあ、パソコンの市場っていうのは、まあ、年88兆円、これは最終製品だけです。部品の市場は入ってません。パソコンっていう最終製品は、まあ、年間の88兆円市場というふうに、まあ、考えられているということですね。でその後、まあ、結局最終製品の主役っていうのが、まあ、スマホに変わります。
ありましたということですよね。でスマホっていうのは、まあ、最終製品としては、まあ、現時点ではですね、まあ、約152兆円、これ最終製品スマホです。その裾野に広がっている、まあ、その原材料とか関連産業は抜いたとして、まあ、最終製品として152兆円市場というふうに、まあ、考えられているということですよね。だからスマホっていう市場が大きくなりました。しかもスマホが年何パーセントで伸びてますという、その市場規模とか成長率に、まあ、部品である半導体とかもしくは電池っていうのも依存するということですよね。はい、そしてこれからまあ伸びる、まあ、っていうことで考えられているのが、まあ、電気自動車ということで、はい、まあ、これ電気自動車って書き方をしてるんですけど、まあ、自動車産業ですね、まあ、電気に限らず自動車産業っていうのは完成品自動車で、まあ、368兆円市場というふうに考えられてますと。でこの368兆円が例えばガソリン車、ハイブリッド車、電気自動車っていう割合が変わっていくってことですよね。今までだったら、まあ、例えば日本だったら半分はガソリン車で半分はハイブリッドみたいな感じだったわけですけど、その全世界368兆円の自動車産業の中でガソリン車はもうどんどん割合が減っていって、代わりにまあ電気自動車の割合がどんどん増えていくということですよね。で自動車産業っていうのは、まあ、パソコン、スマホよりもさらにまあ裾野が広い、まあ、そういう産業なので、だからまあその、ね、例えば部品であるとか素材ですよね、例えば鉄鋼とか、まあ、そういったのまで合わせるともう900兆とか1000兆円とかっていう、まあ、そういう市場というふうにまあ考えられているということです。いずれにしてもその最終製品の市場規模と成長率に、まあ、部品である半導体とか電池っていうのは大きく依存しますということですね。はい、で、まあ、今伸びていてこれから大きく伸びると予測されているのが、まあ、電気自動車だっていうのは半導体も電池も共通ということですね。はい、なので車載用半導体、車載用電池というのはですね、まあ、年 13.8% 複利で今後伸びていくんじゃないかと考えられているということです。で逆にということで、まあ、半導体と電池じゃあ何が違うんだって言った時にですね、生産国としての中国の影響力っていうのはこれはもう明らかに違うと。例えば半導体に関してはですね、まあ、これはアメリカが全世界的には強いということです。はい、まあ、最終製品で言った時もアメリカがまあ例えば 51%、 設計ソフトはアメリカが 96% ですね。で実際半導体の最初の設計をするためのまあ基礎要素回路ライセンスに関してはアメリカが 52%、半導体製造装置に関してもアメリカが 46% ですよね。で前工程の製造に関しては台湾が 71% で、後工程も台湾が 54% ということです。なので半導体に関してはとにかくアメリカ、台湾というのが強くて、まあ、中国に関してははっきり言ったらですね、半導体産業という意味では強くないということです。まあ、製造後工程ですよね、まあ、組み立てと検査の後工程で、まあ、中国は 24% シェアを持っているだけでですね、まあ、基本的には半導体に関してはですね、まあ、中国は本当に今からということですよね。はい、しかしですね、まあ、電池に関してはもうこれは中国と韓国が圧倒的に強いということで、はい、中国はですね、まあ、全世界のまあ電池、リチウムイオン電池、まあ、車載用に関してはもう 47% のシェアを持っているということですね。はい、で韓国は 30% のシェアを持っているということで、まあ、2カ国で 77%、 4分の3ですよね。中国1カ国だけでもまあ 47%、 約半分、全世界のまあ車載用リチウムイオン電池の約半分は中国の2企業で作っているということです。はい、ということでですね、じゃあ、電池産業なぜ中国はそこまで強くなったのかっていうことをやっていきたいと思います。はい、で、まあ、一言で言うとですね、まあ、中国には戦略、まあ、つまりやることやらないことがあったということです。はい、すなわちということで、中国は2030年までに自動車の強国になるという、まあ、そういう国としての目標を掲げましたということですね。でその自動車強国になるって言った時に電気自動車に国力を注力したということです。はい、ではなぜ電気自動車を自動車の中でも選択したのかっていうことなんですけど、はい、これに関しては中国政府はですね、まあ、理由を堂々と公言しています。はい、それはですね、内燃機関のエンジンではいかに立ち向かっても日本には勝てないということですね。だから電気自動車ならばエンジンはいらない
部品点数も少なく参入障壁が低いというふうにもうはっきりと説明をしています。はい。まあ、結局エンジンっていうのに関しては日本はですね、まあ、約90年以上ですね、もう PDCA、プラン、ドゥ、チェック、アクションで、もう改善、改善、改善、改善というのをやり続けてきているわけです。はい。だからもう技術の蓄積度が違いすぎるっていうことですよね。だから今から中国がエンジンの積んだ車を作るっていうのでは、もうどうやっても日本には勝てないということです。だから勝てない勝負をしないっていう判断をしたわけですね。はい。で、まあ部品点数も、まあ結局ガソリン車だったら約3万から5万ですよね。で、それが電気自動車だったら、まあ3分の1の、まあ、1万で作ることができるということで、まあそれで、まあ結局中国政府は自動車強国になる、どれでなるか、電気自動車でなるというふうに、まあ決めたということです。はい。まあ勝てない勝負っていうのは最初からしないということですよね。まあ勝てる勝負を最初から選ぶということで、まあまさに戦略ですよね。だからもうガソリン車やらないという、まあそういうはっきりとした戦略っていうのを、まあ持ってたということです。はい。で、まあ中国政府は戦略が決まればですね、まああとは計画を立てて政策を実際に実行しましたということで、はい。まあ結局電気自動車に関してはですね、需要も供給も両方なかったわけですよ。で、その電気自動車の需要もなければ供給もない。その中で、まず中国政府は国として、まあ無理やりですね、需要と供給っていうのを、まあ国を挙げて作ったということですよね。だから需要を作り、供給を作ったということです。じゃあどうやって需要を作り、供給を作ったのかっていうことなんですけど、はい。まあ主な政策としては、まあ以下の3つっていうのをやりましたということですよね。まず補助金っていうのをものすごく出しましたということです。はい。そして自動車に対しての評価制度を作って、そしてですね、まあ電気自動車に対しては特権を与えたということです。はい。まずということで、まあ補助金の方なんですけど、まあ、2010年ですね、まあ、中国政府は電気自動車1台に対して補助金70万、出したということです。はい。まあ、これはたとえ70万割高で、まあ、電気自動車を生産したとしても、まあ、事実上他国のですね、まあ、ガソリン車、ハイブリッド車と同じ価格で売れることを意味するということですよね。まあ、電気自動車っていうのはとにかく電池っていうのがもう本当に鍵なんですよね。うん。だから基本的にガソリン車の方が安くて、電気自動車の方が高いのは、一番最大要素っていうのはやっぱ電池代なわけです。はい。なので基本的にはまあ電池代の分高くでしか作れないわけですけれども、そのまあ高くでしか作れない電気自動車1台に対してまあ70万は結局政府が1台あたり補助金を出したということです。まあ、逆の言い方をしたら、まあ自動車を作る会社からするとですね、まあ70万割高で作ったとしてもまあ同じ価格で売れるということですね。まあ、この補助金っていうのは電気自動車の生産会社、そしてまあ電池会社ですよね。電池の製造会社っていうのに結局渡っていったということです。はい。まあ、こうして、まあ、中国政府は電気自動車の生産っていうのを価格面で有利にしたということですね。はい。で、次に、まあ、評価制度なんですけど、まあ、中国政府はですね、中国国内において自動車の評価制度っていうのを作りましたということで、すなわちですね、まあ、電気自動車はプラス評価ですと。で、ガソリン車はマイナス評価ですということで、自動車を政府が評価したということです。だから、中国国内でガソリン車を販売し続ける企業にはですね、まあ、どんどんマイナス評価っていうのが溜まり続けてしまう制度になったということですね。はい。それでも中国国内で自動車を販売し続けたい場合っていうのは、プラス評価が溜まってる企業から、まあ、お金を出してプラス評価を買うかですね。なので逆に電気自動車の会社っていうのはガソリン車の会社に、まあ、どんどんプラス評価っていうのをお金で販売するということも、まあ、できたということですね。はい。またはということで、まあ、ガソリン車の販売をやめて、まあ、自身もですね、電気自動車の販売に切り替えるかっていうのが、まあ、結局中国で自動車を売りたい、まあ、自動車会社に迫られた選択肢だったということです。はい。いずれにしてもですね、まあ、ガソリン車の製造会社には圧倒的に不利で、まあ、電気自動車の製造会社には圧倒的な有利な、まあ、評価制度っていうのを、まあ、中国政府は作りましたということですね。はい。で、まあ、日本、ドイツなど、まあ、他国のですね、自動車製造会社に対して、まあ、中国14億人という世界最大のですね、まあ、消費市場そのものを、まあ、最大の売りにした、まさに強権発動による、まあ、評価制度っていうのを作ったということです。はい。さらにということで、まあ、今度特権ですよね。
中国政府はもともと都市部を走る自動車台数を制限するために都市部における自動車のナンバープレートを入札制にしていましたということです。要するにですね、もし中国の都市部で新車に乗りたいということであれば高いお金を払えということです。で、平均入札価格っていうのは340万ということで、もし都市部でですね自動車を乗りたいということであればナンバープレートを買わないといけない、平均340万円でということで、実質普通の庶民にはですね、もう都市部で自動車を持つっていうのがほぼ不可能に近い状態になっていたということです。しかしということで、中国政府はこのナンバープレート入札の対象者からですね、電気自動車は除外しました。すなわちということで、もし購入する新車がですね、電気自動車だった場合はナンバープレート代として平均340万っていうのを払わなくて済んだということですよね。だから都市部で自動車を持ちたいってことになると、実質電気自動車みたいな、そういう選択肢になっていったということです。つまり、たとえ電気自動車の方がガソリン車に比べて最大340万割高だったとしても、消費者にとっては実質同額であるということですよね。だからガソリン車だったら、結局自動車価格プラス340万だったわけで、実質中国の普通の庶民の方が、都市部でガソリン車を持つっていうのは、事実上もほぼ不可能に近くなってたわけですけど、電気自動車だったらナンバープレート代340万がないので、だから買えるようになったということですね。で、電気自動車の購入者だけが持てる、プレート入札に参加しないでいい特権というので、平均340万だったらこれはですね、超強力ということです。要するにガソリン車じゃなくて電気自動車の方を買いたいというふうに、需要っていうのを中国政府が作り出したということですね。このように、電気自動車による自動車強国を目指した中国政府はですね、補助金、生産者に1台70万、このお金っていうのが電池の方に行きます。そして評価制度で生産者が評価されるということですよね。だから、ガソリン車だったらマイナス評価、電気自動車だったらプラス評価ですね。でマイナス評価が溜まっていった企業に対して電気自動車の企業がですね、その評価を、プラス評価っていうのを売るということができるようになったということです。そして実際購入特典ということで、消費者はですね、ナンバープレート代340万を電気自動車であれば払わなくて済んだということです。で、ここまで強力に推進すればですね、それは中国では電気自動車が作られるし電気自動車が売れるということです。だから2010年以前っていうのは中国には電気自動車の需要もなければ供給もなかったわけですけど、その需要と供給っていうのはある意味政府が強制的に、無理やり作ったということですよね。それで結局、自動車産業の中で中国は自動車の消費国だけではなくて生産国としても強い国っていうのを目指したということです。そしてということで、電気自動車にとって最重要部品である電池に関しても、これは補助金の一番中核ですよね。中国国内での熾烈な競争の中で、世界と戦える強い企業というのが、2社勝ち残ったということです。ちなみに3位の企業というのは経営破綻しています。なので、この電気自動車そして電池産業というのは結局最後は価格勝負になるということになりますので、そうなったら設備投資というのを巨額にやっていくんですよね。で巨額の設備投資でじゃあどれだけ電池が売れるかという、そういう設備投資勝負、規模の経済の勝負ということになったわけですけれども、3位の企業は巨額の設備投資をした割には、結局1位のキャトル、2位の BYD に負けたということで実質経営破綻したということです。だから中国国内の中で約200社以上あった、中国の電池会社の中で結局上位2社っていうのが勝ち残り、それが結果的には韓国そして日本の電池企業を上回るだけの、結局世界シェアっていうのを取ることができたということですよね。だから日本の場合は、たくさんの企業がみんな生き残ってですね、それぞれの会社っていうのが小さなシェアっていうのを、たくさん持ち合うという、そういうパターンが多いですけれども、中国の場合は多産多死ですよね。だからたくさんの企業っていうのが挑戦してほとんどの企業が、結局、全滅していく中で1社とか2社っていう会社がめちゃくちゃ強い会社という形で生き残る、勝ち残ると、そういう特徴があるということです。ではということで今度はですね、じゃあ電池産業、現時点ではですね、中国韓国っていうのが強いというところを見てきたんですけれども、今後ですね、
電池産業の今後ということで、まあ、特に投資対象という視点からですね、まあ、考えていきたいと思います。はい。まあ、結論は超有望ということですよね。だから半導体とか、まあ、電池っていうのは、まあ、ね、伸びてるし、今後もほぼほぼ伸びることが確実なんですよね。まあ、99.99% 伸びるというふうに考えられているということなので、やっぱりこう伸びてる産業の、まあ、会社、企業、そして株というのは基本有望ということです。はい。なぜかっていうとですね、まあ、車載用電池っていうのは今も現在で実際よく売れてるんですよね。でしかも今後も2030年にですね、まあ、例えば2022年末と2030年で比べたときに、まあ、あくまで予測ということになりますが、約3倍になってるんじゃないかと、電池市場はということですね。っていうふうに予測されているということです。もちろんもう伸びるのはもう電気自動車用ということことです。はい。なおですね、まあ、日本企業に関してはということで、はい。まあ、大きく3つに分けたときにですね、まず資源ですよね。だから実際は例えばリチウムっていうのを、まあ、鉱石からですね、精錬してリチウムっていうのを作る。まあ、この資源っていう部分ですよね。まあ、企業で言えば例えば住友金属鉱山とか、あとはですね、まあ、トヨタ通商とか、っていうのは、まあ、権益を持っていたりするということですよね。そして、まあ、材料っていうことであれば、まあ、例えば正極材とか負極材っていうのをまあ、作っているですね、まあ、そういう電池材料会社っていうのも、すごく、有望な会社は多いということです。はい。例えば、まあ、資源を作っているですね、まあ、例えば住友金属鉱山は電池材料っていうのを、まあ、作っていたりしますし、あとは例えば旭化成とかですね、まあ、そういう化学会社もですね、まあ、この、電池材料っていうのには積極的に取り組んでいたりするということです。はい。そして実際最後、まあ、電池そのものですよね。だからリチウムイオン電池そのものを作っている会社ということで、まあ、一番代表的なのは日本で言えばパナソニックということになりますけれども、まあ、それ以外で言うならばですね、例えば湯浅とかですね、もしくはソニーの電池事業をまあ譲り受けたまあ村田製作所とか、まあ、そういった会社っていうのもまあ今後非常にまあ興味深いということです。はい。で、まあ、今現在ですよね、まあ、今現在2023年3月現在実際まあ有望ということであれば、もうそれは材料ということです。もうこれも実際売れてますということで、まあ、しかも今後まあ伸びる可能性が高いということですね。まあ、これはあくまでも日本企業ということなんですけれども、はい。まあ、電池材料企業というのがまあ興味深いということです。はい。なぜ材料なのかということなんですけど、まあ、電池そのものはですね、まあ、完成品であるリチウムイオン電池そのものは中国と韓国がもう2つの国で 77%、4分の3なんですよね。だから完成品の電池に関してのシェアっていうのは中国、韓国が持ってるわけですけど、その中国、韓国の電池企業に電池材料を売ってる日本企業っていうのがいっぱいあるということです。なのでやっぱりここの部分に日本企業の技術っていうのがですね、まだ実際かなり大きな影響を持っているということです。はい。だから完成品の電池自体はですね、まあ結局中国とかでもどんどん大量生産してですね、まあ価格がまあ下がっているという状態なんですけど、その電池を完成させるための材料に関しては結構高い技術を持っている日本企業のまあ材料というのがよく使われている、まあ売れているということです。はい。またということで、じゃあもう少しこう期間を長く見たときに、じゃあ今度2030年っていうのをまあ投資対象として見据えるならばですね、はい、電池そのものもまあ面白いというふうに分析しています。はい。で、まあ、日本の電池企業っていうのもまあ注目ということですね。はい。なぜかっていうとですね、まあ、部品がどこまで伸びるかっていうのは結局最終製品次第なんですよね。で、今まで腰が重かった日本の自動車企業もですね、まあ、2030年以降ではさすがに電気自動車の生産を本格化させるということです。はい。だから中国ほど、まあ、結局日本は電気自動車っていうのには全然一生懸命じゃなかったわけです。それはもう中国はですね、もう補助金も出すし評価制度も作るしですね、まあ、ナンバープレート入札なしみたいな特権も作るしみたいな感じで、もう国を挙げて、まあ、ある意味強制的に無理やり電気自動車の需要と供給っていうのを作り出したわけですよね。日本はそこからするとほとんど何もしてないのに等しいぐらいなわけです。一応日本政府も、まあ
金額の面では中国から比べるともう2桁ぐらい小さいような、まあ、一応やるだけやったっていう、まあ、そういう補助金みたいなのを出したことがありましたけれども、まあ、国としての本気度みたいなのは全く違ったわけですよね、中国と日本では。なんでかって言ったら日本はそこまで電気自動車の需要と供給っていうのを無理やり作る必要がなかったということです。だからガソリン車も走ってるし、まあ、ハイブリッドっていうのも世界一、まあ、性能がいいハイブリッド車っていうのが走ってる、売られてるわけなので、なんでそこでわざわざ電気自動車をそこまでですね、まあ、政府として押さないといけないのかという、まあ、理由がなかったわけですよね。だから、まあ、はっきり言ったら、まあ、日本では別にガソリン車も売れるしハイブリッドも売れるしアメリカでもハイブリッドは売れるしみたいな感じだったので、まあ、だから日本の自動車会社、例えば、まあ、トヨタとかホンダとか日産とかっていうのはそんなに電気自動車って本気じゃなかったわけですけど、まあ、何せ国際社会世論っていうのがもうね、もう電気自動車の方に完全にまあ向かってるわけですよね。だからまあ2030年とか2035年にはもうはっきり言ったらまあ新車は電気自動車にしましょうみたいな、まあ、そういうもうね、国際世論みたいなのが合意っていうのが作られているので、だからまあ日本の企業っていうのははっきり言って電気自動車に対しては特にトヨタに関してはすごい腰が重かったわけですけれども、さすがに電気自動車主力にまあしていかざるを得ないということで、じゃあまず最、まあ、トヨタでいれば、まあ、結局最上級ブランドレクサスに関しては、まあ、2025年全車種でまあ電気自動車を設定して、その10年後の2035年はもうはっきり言ったらまあ電気自動車 100% だからレクサスイコール電気自動車みたいな、まあ、そういう新車販売っていうのをやっていくということで、もうはっきりとまあ、ね、まあ、目標を設定したということです。まあ、逆に言えば2025、2030、2035ということで、どんどんまあ電気自動車の割合っていうのを増やしていくということですよね。はい、なので、まあ、日本の自動車会社によって、まあ、電気自動需要っていうのは、電池需要っていうのはこれはもう急増していきますということですよね。もうこれから電気自動車やりますというふうに、まあ、自動車会社は言っているわけなので、だから電池需要、車載向けの電池需要っていうのはこれからも急増していくということです。はい、であれば結局、まあ、一番の最終製品っていう自動車がですね、まあ、電気自動車っていうのの割合が増えていくということであれば、まあ、日本の電池産業全体っていうのもこれからは大きく底上げされていくということですよね。まあ、ある意味電池の需要っていうのが大きく増えるということです。はい、そうすると、まあ、電池産業にとっての、まあ、機械っていうのはやっぱり電気自動車の需要が急増していくということですよね。で、機械チャンスということで言えばこれはもう技術ということです。これは完成品の自動車っていうのも、まあ、技術は高いですけれども、まあ、なんでじゃあ日本の、まあ、例えばトヨタとかホンダが、まあ、アメリカ北米市場でですね、まあ、1位とか、っていうのを取ることができたのかといえば、それははっきり言ったらハイブリッド車の技術っていうのが、まあ、日本の自動車会社っていうのは1位だったからですよね。だからやっぱりシェアっていうのをすごくね、アメリカ北米っていう他国の市場にもかかわらず非常に大きなシェアっていうのを、まあ、日本の自動車会社が取ることができたのはハイブリッドに対しての、まあ、技術っていうのが世界1位だったからっていうところがすごく大きいわけです。で、電池に関しても実は日本のやっぱり、電池っていうのは、まあ、はっきり言ったら中国とかアメリ、韓国よりも歴史としてはすごい長い歴史を持っているので、まあ、技術としては1位なんですよね、今でも。まあ、シェアは中国と韓国に相当取られましたけれども、技術としてはやっぱり世界一位の技術を持っています。はい、特に安全性ということで、まあね、に関してはもう世界一位の技術を今でも持ってるんですよね。で、安全性って何ですかって言ったら、結局、まあ、エネルギー密度を高めるためにですね、マンガンじゃなくてニッケル、ニッケルじゃなくてリチウムっていうのを使っていったわけですけど、リチウムっていうのは非常に取り扱い危険な、まあ、そういう物質なんですよね。まあ、はっきり言ったら火災事故っていうのがめちゃくちゃ起こりやすいわけです。だからリチウムって反応が良すぎるんで、だから空気中とか 水中とかでの、まあ、保存っていうのに、まあ、向かないんですよね。で、なった時に、まあ、例えば電池に対してですね、まあ、想定以上の、まあ、結局電流みたいなのが一気にこう流れてしまうと、まあ、それでですね、まあ、結局火災が発生するみたいな、そういう火災発生リスクみたいなのがめちゃくちゃ高いわけですよ。だから、まあ、はっきり言ったらアメリカのですね、まあ、テスラ社の電気自動車っていうのは今まで何回も、まあ、火災事故っていうのは過去にはですね、過去には起きたことがあるし、中国の
まあ、例えば電池工場でも火災工場っていうの、火災事故っていうのが起きたことがあったりするわけです。しかし日本の電池を使った、まあ、例えば日産の電気自動車とかっていうのは今までただの一度も火災事故を起こしてないんですよね。だからやっぱり技術っていう意味では日本は一律の長があるんですよね。ってなった時に、じゃあなんで結局中国とか韓国にシェアがどんどん、まあ、電池産業のシェア取られたんですかって言ったら、それはやっぱり最終製品っていうことなわけですよ。韓国が伸びたのは結局スマホ、ギャラクシーですよね。っていうのがあったんで、だから伸びたわけです。で、電気自動車用っていうことであれば、やっぱり電気自動車っていうのを中国が国を挙げて需要っていうのを作り出したんで、だから電池産業っていうのが中国は強くなったわけですよね。キャトルとかっていうのが世界シェアで、まあ、5割近くまで取ることができたということです。はい。対して日本の電池産業がシェアを取られたのは結局最終製品っていうのが需要が伸びなかったから、だからシェアが伸びなかったっていうところがあるわけですけど、とはいえ日本の自動車会社もさすがに2025、30、35に向けてはやっぱ電気自動車の割合増やしていくということで、これはもう公表してますので、だから需要が急増すれば、だったら技術世界一位ということでもう一回勝負ができるということです。はい。結果はですね、やっぱり伸びる産業ということで、まあ、電気自動車そして電池産業っていうのはまあ伸びますということですよね。ほぼほぼ 99.99% 以上伸びるということです。はい。そしてまあ高品質のまあ製品電池というのでですね、まあ、今後電池産業に関しては日本に関してもまあ福利的な利益成長っていうのが期待できるということです。はい。ということで今回は電池産業今後はということでやってきたんですけど、はい、結論は今後も飛躍的に伸びるのが有望な産業というのが結論です。はい。そしてですね、最後に大事なお知らせを一点させてください。あと8日後の3月15日水曜日19時に新プロジェクトをメルマガ読者さん限定で発表させていただきます。もし内容に興味関心があるということであれば、ぜひ今のうちに概要欄よりメルマガ登録をしておいてください。よろしくお願いいたします。はい。あなたのとても貴重な時間にて動画を最後までご視聴くださり感謝しています。いつも本当にありがとうございます。幸運を。